Hey, ladies and gentlemen. 皆さん、こんにちは。私の名前は Mr. カシ。この間、この国に初めて遊びに来たんだけど、昨日は、台風にやられて、雨と風にさらされて、私、十分濡れ、びしゃびしゃ、とても外歩けない。でもね、やっぱりおかしいよ、この国の民族。私の国ではハリケーン来るとみんな休む。でも、なんでかこの国の人たちみんな台風来てるのに頑張って学校へ行く。会社に行く。昨日は電車で止まったんですよね。電車止まってみんな外出られない。だから東京もみんな全然人いない。でもおかしいんですよ。その後みんな会社に行こうとするですよ。まあ台風来たの昨日の朝まで、一昨日の夜から昨日の朝まで来たけど、そこから先ようやく電車動く。でも8時までみんな電車止まってた。で、その電車が動いてからみんな駅に殺して、私 Twitter 見たらすごく溢れてる、人が溢れてる。駅の前の商店街、道路、ペデトランデッキ、みんな人で溢れてる。列の長さ、行列が1キロ、2キロ、3キロ、どこまで続くのこれ。おかしいでしょ。電車止まってんだからその日休めばいいじゃん。学校行かなくていいじゃん。仕事なんかしなくていいじゃん。そんな当たり前ですよ。だって台風が過ぎちゃった後でも道とかいっぱい危険なものある。いつまた強風吹くかわからない。電車止まるかわからない。怖いでしょ。私の国ハリケーン来たら一日中みんな休む。でもこの国の人は台風過ぎたらみんな出かける。喉元過ぎれば暑さ忘れるって言葉ありますけど、全くこの国の人たちを指していますよね。じゃあなんで行列できちゃったの？おかしいよ。この国の電車次から次へ来る。次から次へ、次から次へ。しかも私の国よりも長い電車が大きい。だからいっぱい人乗れる。なのに駅はいっぱい人で溢れてる。行列並んでる。改札入れない。どうして？当然やっぱり電車に運びきれない人が行列作ってる。そんなに行列作ってまで学校大事？仕事大事？休めばいいのにみんな電車が動いてからそこに殺到するせいで電車で運びきれないんです。おかしいでしょ。だって電車は普段より少ないのに、普段6時台、7時台もっとエリーな時間に来ている人たちみんな8時に殺到する。電車は8時ちょうどに来るわけでないけど8時に来る。みんないち早く会社行きたい。みんな勤勉。おかしい。だからもう電車じゃ運びきれない。だから昼までずーっと行列に並ぶ。Oh, they're stupid. They're stupid. Oh, まあ。で、昼までようやく並んで電車に乗れて会社行く。お腹すく。昼飯食べる。でもこの国の人たちみんな勤勉。そこから夜まで働く。でもさ、おかしいでしょ。
昼間の14時に会社着いて、そこから夜中の19時まで働いてもせいぜい4、5時間しか働けない。そんな4、5時間のために何時間も電車乗るために並んで、そして乗って会社に行く。そんな非効率すぎる。おかしいよ。みんなさ、ちゃんと休もうよ。休めない。なんで？休むと評価下がる。それは君のせいじゃない。確かに。でもさ、君のせいじゃないけど、おかしいよ、やっぱり。この国の会社はみんなstupid。バカでしょ。バカ。この国ではstupidことバカって言うけど、バカですよ。私の国、みんなハリケーン来たら休む。山火事起きたらみんな出かけない。でもなんでこの国の人、みんな外出る？私はもうこの国をなんて言えばいいんだろう。大きな電車ですら止まってるのに、それよりもちっぽけなか弱い人間が外出たら危ない。外にはいろんな危険がいっぱい。木が倒れてくる。看板が落ちてくる。そして私たちそれに当たると、台風来るとみんな怪我してる。もう台風終わった後にみんな出かけるのもおかしい。台風最中に出かけるのもおかしい。この国は自然災害甘く見ている。命と仕事どっちが大事ですか？私の国みんな言う。みんな命を大切にしてる。だから天災が起きた時くらいお家でのんびりバケーション休みましょう。社長さん、部長さん、課長さん、学校の先生、みんな本当は出かけたくないでしょ。自分が出かけたくないのになんでそれを部下に押し付ける？生徒さんに押し付ける？仲間に押し付ける？もうみんな仲良くお休みしようよ。もうみんなが休めば安全です。どうするこんな日に仕事に行っても取引先やってませんよね。学級崩壊するかもしれませんよね。あんまり意味がない。だから電車が止まった時はもう外へ出るなんて合図。だからみんな外へは出ないようにしましょう。みんなが出ちゃうと駅は混乱する。空港も混乱する。道路も混雑する。どこも出かけないでない。みんな非効率なことをやめましょう。効率を上げるために休みは大事。だから私たちの国をもっと見習おう。私たち以外の国でもみんなそう言うと思います。OK？ この国の人たちみんな頭おかしい。それではクイズの答えをします。皆さんわかりました？正解は3番。30m per second。風速30メートル。
日本の新幹線、私大好き。でも、風に弱い。風速30メートル超えると新幹線みんな止まります。新幹線以外の電車もみんな止まります。電車は風に弱い。だから台風来た時は電車みんな止まる。OK？ どこの民族かっておめえとこだよバカ